12レースの発走でございます。5秒を切りました。3秒前、12レース予選競争スタートしました。10戦のスタート争いはインコースから小林大輔、そして20メートルは4番福田裕二が先手を取りました。さあ丸山博信が小林大輔を一発でまくり切りまして、さらには先頭の本田までかわした3コーナー、先頭は3番丸山に変わっています。1番本田をかましました3番丸山の主導権、さらには後ろからは7番鈴木誠二が牧野より前に行っています。青山周平はあっという間に5番の吉田優也を、とーダメダメダメ、4番の福田、さらには7番鈴木誠二が接触転倒しております。さあ片付けることができるかどうか。先頭は3番の丸山博信、丸山の主導権です。2番手は2番の小林大輔、3番手内をついてくるのは6番の牧野、牧野が今3番手に上がってきています。そして4番手からスーッと内をついてくるのは8番青山周平、青山が3番手に上がりました。さらに番手を上げた青山周平であります。この競争は4番福田、7番鈴木誠二が接触転倒しています。残りは3周回、先頭は丸山博信、2番手は青山周平、さあ前輪がかかるか、先頭争いもうここまで来れば許さない。青山が3コーナー先頭に上がりました。青山周平が先頭に立っています。2番手に丸山博信、6番の牧野が続いて残りは2周回であります。さらに連勝を8人伸ばす力走であります。青山周平先頭だ、2番手は6番の牧野、まだまだ勢いは十分だ。この3、4コーナーで丸山を捕まえています。4番手には小林大輔、離れまして今最後方6番手に5番の吉田優也の体勢だ。残り1周ブルーフラッグを通過しています。先頭は青山周平、このまま突き進むんでしょうか。これではまだまだ連勝が伸びそうであります。8連勝目のゴールが目前だ。青山周平今先頭でゴール、2番手牧野。2連勝単式8番6番290円、2連勝複式6と8の組290円、いずれも1番人気。3連勝単式8番6番3番880円、3番人気。